はい、もやちゃんでございます。はい、もやちゃんでございます。もやちゃんでございます、はい、で今日は、シャーペーを、まあ、飼っていらっしゃる方あまりいないと思いますけど、ちょっとやっぱり他のワンちゃんに比べて手間はかかるんですよ、ケアとかね。うん、なんでちょっと今日はその中からもシャーペー特有なのかな、わかんないけど、ちょっとシャーペーによくあるお話をしたいと思いますね。もやちゃん、まつげが目の内側にこう内反気味なんですよ。なんで眼球にこうまつげがちょっとこう当たっちゃってるみたいな感じなんですよ。なんでまつげをこう毛抜きでこうピッピッって定期的に抜かないといけないんですけど、ちょっとね100均でいいもの見つけたんですよ。これほら、トゲ抜きルーペ、全然ピンとこない、はい、これトゲ抜きルーペ、これね、虫眼鏡ついてんのこれもう革命だわと思ってちょっとこれでも つかみにくいのとかあるんで、毛がね、ちょっとこれ一回使ってみようと思います。これね、でもやちゃんの毛がまた白いじゃないですか見づらいんですよ、めっちゃね、ルーペがついてるとすごいありがたいんで、ちょっとこれちょっと使ってみようと思います。でこうまつげをこう抜く、こうやって抜いてるんですよ。抜いてて、あ、でかっ、あ、すげえいいかも。でこれをほい、あ、これはあー、これはね、このね、ルーペついてる感じはいいんですよ。ルーペついてる感じはいいんですけど、トゲ抜きの精度が良くない。こうなんか、いい毛抜きはね、あ、いや、女子ならわかると思う。いい毛抜きは、もうこの細い毛でもバシって掴めるのよ。これそこまでの精度がないっす。ね。もう今までの毛抜きを。まあ、なんでね、シャーペーっていうのは、こうまつげをね、抜いたりとかも、しなきゃいけない子もいるよっていうお話でございました。はい。ね、いつもの毛抜きです。